ノ鉄道をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は篠ノ井は長野行き普通列車です。終点長野まで各駅に停まります。優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら席をお譲りください。すべてのお客様が気持ちよく列車をご利用いただきますようご協力をお願いいたします。列車は事故防止のためやむを得ず停車することがありますのでお気をつけください。次は西上田です。おはようございます。ご乗車ありがとうございます。途中戸倉には7時53分、篠ノ井8時7分、終点長野8時21分の到着です。この列車ではお支払いは後ろの車両前寄りにございます。各駅お降りの際はトリコ降りるのボタンを押してお降りください。次は西上田です。ドアが閉まります。ご注意ください。線路の上に雪がずっと積もってて、大切に入れてますから。
ドアが閉まります。ご注意。ドアが閉まります。ご注意ください。小山さん
ドアが閉まります。ご注意ください。次は社です。The next stop is 社。ドアが閉まります。ご注意ください。
ドアが閉まります。ご注意ください。次は篠ノ井です。The next stop is 篠ノ井。まもなく篠ノ井です。降り口は左側です。JR 篠ノ井線松本方面のお乗り換え駅です。The next stop is 篠ノ井。The doors on the left side will open. Please change here for the JR 篠ノ井line bound for 松本。篠ノ井2番線の到着、降り口は左側です。お乗り換えのご案内です。江尻高原、明石田方面、普通列車松本行きは橋を渡りまして1番線から8時31分です。お降りの際は忘れ物にお気をつけください。篠ノ井に到着です。お降りの際、ドアを開けるのを押してお降りください。
待たせしました。3番線遅れております。長野駅到着です。列車遅れまして申し訳ございません。ご利用くださいましてありがとうございます。普通列車の長野行きです。今井、上田から長野井、終点長野の順に停車いたします。終点の長野には1時44分の到着です。列車は3両編成です。お手洗いは一番前の車両にございます。列車内は禁煙です。携帯電話はマナーモードに設定なので通話は使えません。列車のドアは閉めていただきます。駅到着の際はライト割りご注意ください。次は今井です。今井です。袖口は左側です。
お乗り換えのご案内をいたします。北陸新幹線上り大宮東京方面、電車指定席かがやき204号東京行きは9時55分、白山から554号東京行きは8時59分です。下り葉山神奈川方面、白坂553号金沢行きは9時32分、電車指定席かがやき505号金沢行きは10時1分です。新幹線の停車駅発車番線につきましては、新幹線乗り換え口電光掲示板にてお確かめください。変わりまして、飯山線帰りから飯山方面、普通列車の都内の山手線行きは4番線から10時29分です。本日飯山線内大雪の影響により、通常越後川口行きではありますが、本日は10時29分発の列車が都内の山手線止まりとなっております。詳しくは当社ホームページをご覧ください。信濃鉄道北信濃線豊野牟礼黒姫方面、普通列車の妙高高原行きは2番線から9時24分です。長野県鉄線をご利用のお客様は一旦改札口を出まして善光寺口地下乗り場にお進みください。ご乗車ありがとうございました。終点長野に到着